ャオフティこんにちは、楽ちんな幸料理教室をしております藤野幸子です。こちらではですね、簡単にできるお料理、お菓子、パンなどをね、いつもご紹介しておりますが、今日はですね、ちょっとスペチアーレ、スペシャルにですね、キッチンの整理、収納ですね、整理整頓収納についてちょっとね、ご紹介しようかなと思っております。で、前回ですね、キッチンの引き出し、それからですね、真空したちょっとごちゃごちゃしておりましたので、整理整頓しているところをね、皆様にご紹介しました。その後ちょっとどうなってるかね、ちょっと見てみましょうか。はい、ちらっと結構ね、きちんとなってます。その後ね、こんな風にこう、まあ、ティッシュみたいなと、それからこういう感じでね。で、あとこちらも、まあ、ちょっと変わったかもしれないんですけど、まあ、割と、その後もきちんとしております。使いやすくなりました。はい、それからですね、こちらが問題のシンク下でございます。これもね、その後どうなってるかをちょっとご覧いただきますと、ちょっと恥ずかしいんですけどね。はい、棚をね、作って、でここに、まあ、スキャンパンのフライパンなどもね、バーッと並んでおります。で、包丁はこちらとこちらで、シールも貼って、まあその後なんとか、まあまあの状態を保っております。まあこんな感じです。今日はちょっと恥ずかしいんですけど、ここね、キッチンの上の棚、ここをねちょっとなんとかしようかなと思ってます。結構いろいろ入ってます。こういうね、なんかお菓子の方を使いながら、蜂蜜とかね、まあ、これも塩ですね。塩がたくさんある。上になんか胡椒とかいろいろ、なんかすごいいろいろ入ってます。で、こちらもですね、まあいろいろ入って、粉とか入ってるんですけども、意外にね、こうやって空のものが入ってたりする。これ無駄ですよね。上も届かなくて、ちょっと空状態。これもちょっと無駄かな。ここら辺をね、あとこの端っこ、もうこれ全然届かないから、もうね、なんかちょっともう大変、塩がボンと置いてあったりとかしますね。はい、という感じですね。もうね、ごちゃごちゃーって感じで、もうね、って感じですよね。で、ここをですね、今日はもうね、徹底的にもう綺麗にしていきたいと思います。頑張ります。はい、それではまず全部出していこうと思います。はい、全部出し終わりました。すごいことになってます。ちょっと見てみますね。何年も前に作った梅干しが入ってる。重曹、アメリカのかな。で、これがとにかくね、すごいいっぱい塩が入ってるんですよね。これはシチリアで買った塩かな。トリュフ塩もあるね。これは美味しいです。塩次郎っていう塩が美味しいです。いろいろ入って、あ、これはね、ケーパーの塩漬けになってたね、塩をね、取っといたんだな。塩美味しいから。で、バットがあって、粉、これはよく使うね。砂糖に、あ、これはね、シナモンいっぱいある。あ、これは、これはね、カカオニブっていうね、スーパーフード。あ、この畑で買った大根の干し大根、美味しい。これはなんかいろいろ乾物が入ってるね。オートミールもある。これ朝ね、よく食べる。それから、あ、これは粉ね。あ、これは日本産の薄力粉です。スティックタイプ。で、重曹。これは何だっけ？あ、にがり。お豆腐作るときににがりとかね。インドのスパイス入れ。こっちにもある。これが問題。もうこれ問題。これ空のがこんなにあったからね、ここら辺のスペースもったいなかったですね。はあ、じゃあこれ、この大量なものをね、これからちょっと整理します。はい、それではまずお掃除をしていきたいと思いますね。よいしょ、はい、綺麗になりました。そしたらちょっと中身を整理していきます。梅干し、もう5年ぐらい買ってるかもしれない。まあ、こういうのは、ね、捨てないでね、保存食になりますからね。はい、梅干しはこの瓶に入れて、食料庫の方に、ちっちゃい食料庫なんですけど、そちらの方にちょっと行ってもらうことにします。だいぶスペースが空きます。乾物が空いてです。これ、乾物はね、やっぱりまとめてね、
入れておきたいと思います。こちらにね、いただきます。あ、これね、すごい便利、奥草のお酢漬けね、こんな風にしていただきます。これはね、乾物はね、ここの段しか入らない。結構大変でしたけど、今ようやく全部収まりました。ちょっと見てください。やっとですね、全部入りました。なんとなくきちんと入っています。ではこれからですね、ラベリングをしていきたいと思いますね。私実はこういうものを持っておりまして、テープラというものなんですけど、ずいぶん前に買って放置されておりましたので、こちらでシールを作っていきたいと思います。あ、ちょうどいいかもしれない。あ、いい感じですね。はい、はい、完成しました。ちょっとご覧いただきたいと思います。はい、こちらです。はい、ラベリングをしたので見やすくなっております。全部ラベリングして、ここはね、粉類とか、私の朝のオートミールとかカカオニブとか、これチアシードでしたね。あとはもうね、上の方はもうね、これはもうほとんど使わないので、ここはもうほとんど使わない、ストックとしてジップロックとか入れてます。そしてじゃーん、はい、こちらも全部ラベリングしました。まあここら辺の下のところはね、よく使うので、お砂糖とか、それからここに乾物が結構ありました、2つ。それからこれは、あ、これはあの溶けない粉糖ですね。そしてこっちはね、塩なんですけど、あんまり使わないからちょっと奥の方に、でもちょっと使うかなと思って下の方に入れてます。それからここに胡椒類なんですけど、これもあんまり、まあたまに使うかな、よく使うのはもうね、キッチンの方に置いてあるんでね。それからハーブ類が、ローズマリーとかロリエとかシナモン、コンソメはまあまああんまり使わないんで、ちょっと奥の方の高いところになってます。かつお節削りとか、スターアニスも、ね、たまにしか使わないからちょっと置いてます。そしてもう上はストック、海苔とか、こんな感じで置いてきました。はい、全体として、はい、こんな感じです。完成しました。ごちゃごちゃにならないといいと思います。はい、ということで、結構長い間かかっちゃいました。完成しました、ね、こんな感じで、上の方はとにかくもうほとんどね、上は使わないと、もうほとんど使わないので、保存ですよね、ストックとしてですね、ペーパーとかカップとかジップロックとか、そういうものを上に載せました。で、あとは粉とかね、お砂糖粉はよく使うんですよね。で、あと私はここのあのお料理のところに、実はこれ塩なんですけど、こういうものとか、まあ、あと、まあ、お砂糖、きび砂糖なんかもよく使うので、こういうのはもうね、コンロの横に置いてあります。はい、ごちゃごちゃにならないといいんですけども、どうでしょうかね。はい、まあ、ちょっとね、まあ、今日はこんな風に収納のことをご紹介させていただきました。まあ、他にもね、実はたくさん粉とか他のところにもね、あるんですけども、そういうところはまたね、おいおいやっていこうかなと思っております。で、他の収納、例えばシンクの下とか、それから引き出しとかもね、前にこちらの動画でね、上げさせていただいておりますので、もしご興味あればチャンネル登録をしてですね、そして高評価をしてですね、登録していただけたらと思います。普段はですね、簡単なお料理、お菓子、パンなどもご紹介しております。よかったらよろしくお願いします。それではまた、チャオチャオ、グラッツェプルティ。